保安班より連絡いたします。正門で、準備しております中性子モニターで5時30分から 0.002 5時40分で 0.002、5時50分で 0.001 というような形で、検出されております。解析というか今技術班の方で、先ほどの ADS で露圧を急速減圧してどのぐらいまでいくかというのをやってもらってますけれども、運転員のシミュレーターでやっている感覚からすると、0.5 メガパスカル以下ぐらいまで持っていけるかと。でそれは、今の、DD ポンプの突出圧からすると、トントンぐらいにいくかなというぐらいなんで、ちょっとリスクが大きいと思います。なので、SLC ポンプと MUW を生かすのを優先して考えて。あ、それ優先だとどれぐらいなるの？どのぐらいですか？ SLC と MUW。 それを今8時目処でやってます。え、8時目指して。8時だともうかなり遅いよ。それからベントの方も、ラインナップは組んでおかないといけないので。ベントはそれより早いです。だろ、だから、まずはさ、最優先はさ、もう水突っ込むんだから、早くさ、ベントして、あの消火ポンプを生かして、突っ込むと、並行して SLC を生かして、で、それ、なんだ、そうそう、もう、メイキャップをどんどんしていくという、圧下がったっていいからさ、もうそれ、どんどん入れていくと、もうそういう手順じゃないの？SLC が遅すぎるもんだって。SLC がもっと早ければさ、SLC の単独あってもいいけど、これはちょっとやっぱり減圧冷却チャレンジせざるを得ないでしょ。わかりました。ADS を機能させるためにまた電源が必要で、電池弁が必要ですから、そこの電源すぐ今活かしますから。 ADS じゃなくていいんだよ。今 ADS だけくるっと回せばすぐ開くわけではなくて、そこから電池弁を開けてやらないといけないですから。まあ、その電池弁の任したけど、要するに、時間的な問題から言えば、もうちょっと余裕があるんだったらさ、 SLC 来た人もいいけど、もう時間がもうだってもう6時でこんな状況なんだから、何でもかんでも水突っ込むと、その時に消火ポンプが最優先になるんだけど、消火ポンプはどれぐらいでいけそうなんだい？今消火ポンプですけども、入府からはまだ来てないんですけど、565にあったのが今、こっちに来てますので、今向かうところです。それだったらさ、でもデーデーポンプと同じぐらいの年だしかねえだろ。同じぐらいです。だろ、はい、それだったらデーデーポンプでやるのと同じなんだよ。はい、2台ないと意味ねえんだよ。はい、2台で昇圧しないと意味がないんだよ。2台で昇圧しても1台の昇圧で3メガぐらいまでしかいかないと思うんで、1.4 が今の設定らしいんですよ。でそれで配管が持つかどうか、消火ポンプが消火栓が持つかどうかも、ちょっと 30メガは厳しいと思います。じゃあまだデーデーの方が高いってことじゃん。デーデー 5メガで、ね、消火ポンプで1.5 メガがマックスです。ああ、それから15キロってことね。はい、15キロあったら大丈夫だろう。15キロあれば、あ、すいません、本店です。ちょっと割り込んでいいですか？ MD の消火ポンプは今まだ電源入ってないですから使えないです。 DD は使えますけど、ディーゼル駆動は使えますけど。すいません、本店割り込んでよろしいでしょうか？国からの指示というような言い方で、今国に行ってる人から電話がかかってきましたけれども、Jビレッジに
川崎火力とか他から運んできた、バッテリーがあるんではないかと。でこれあるんでしたっけ。で市長はですねそういったバッテリーを持ってきて、直流系を生かしてで HPCI だとか RCIC だとか要は高圧系を生かして高圧の状態で路中ができるものを、最優先で普及できるようにそちらの方もパラで動くべきだというような意見なんですけど、考え方としては要は炉が壊れている状態であったとすれば高圧系で、できるだけ入れてって ADS で外に吹かしていくというようなことを考えるのは順番として違うんじゃないかという考えがあるようです。岐阜の消防車来たからスタンバイお願いします。